アメリカ生活あるある。親しい人の前でくしゃみをすると必ず言われるですよ。くしゃみをすると昔は魂が抜けて悪魔が体に入ってくるっていう言い伝えから May God bless you 神のご加護がありますようにとくしゃみした人に語りかけていたのがだんだんと短くなって Bless you 今ではお大事にね的な意味になっているよ。くしゃみをして Bless you って言われたら Thank you って返事してね。